昭和20年8月15日、この日、戦争が終わりました。お母さん。少年の名前はかっちゃんと言いました。かっちゃんは、空からきっと戻ってくるに違いないお母さんを待ち続けていました。すげえよな。かっこいいよな。かっこいい。うわあ！買ってくるぞと勇ましく。勇ましく。買ってくるぞと勇ましく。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 あ、ほら、一郎。どこほつき歩いてんだよ。母ちゃん、稽古の面倒見なきゃダメだろ。母ちゃん忙しいんだからさ。じゃあまたな、母ちゃん。うん、いっさましてく。ただいま。お母さん、お母さん。こっちよ。あのね、今いっちゃんと大通りへ兵隊さん見に行ってきたんだ。そう、かっこいいんだ。いっさましく。いっさましく。かっちゃん、見て。ほら、ナスの赤ちゃんよ。小さい。これ食べられるの？もう少し大きくなったらね。早く大きくなれ、ナス。じゃあ、ご飯にしようか。うん。どうしたの？え？だって、昨日もお芋だったし、その前も、前も、今お家にはね、お芋しかないの。今度のお米の配給まで我慢して。お母さんね、お父さんと約束したの。約束？そう、お父さんが南の島の戦争から戻ってくるまで、かっちゃんを丈夫で元気に育てますって。だから、かっちゃんにはたくさん食べてもらって、元気に大きくなってもらわなくちゃ。父さんに叱られちゃう。お母さんが叱られるの？そうよ。いただきます。かっちゃん、
汗かいてるわ。大丈夫？アヒいっちゃん、もうダメ。なんとかならないのかな、この暑さ。もう少しの辛抱よ、いっちゃん。なんだい、ったく、こらえ性のない子だね。そう、そんなこと言ったって。あー、かき氷が食いて。冷たくって、甘くって、シャキシャキっとしたかき氷。涼しそうなガラスの器に入っててさ。あー、食いてーよ。冷たく透き通った氷がさ、ガーッと削られて、雪のようなかき氷が山盛りになってさ、その上から甘いいちごシロップがかけられて、それをスプーンで持って一気にシャリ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 、あー来た。え？で、いてててて、何やってんだよこの非常時に。バカだねこの子は。すみませんすみません。ああ、いや、確かにこの暑さじゃあればかき氷でも食べたくなりますよ。だよね。調子に飲んじゃないよ。え、そんなもんないかな。ん？あ、かっちゃん？かっちゃんじゃないか。かっちゃん生きてたのか。そうか、よかったな。俺もさ、あの空襲で火の海の中母ちゃんと逃げ回ってさ、やっとこそ国民学校へたどり着いて、なんとか助かったんだ。おい、かっちゃん、どうしたんだよ。お母さん。そういえば、おばさん。おばさん、どうしたんだ。え、何？お母さん。それじゃあ、あれ、あの入道雲の隣の小さな雲は何に見えるかな。お好み焼き。え、青のりやかつお節がいっぱいかかっててさ、ソースの焼ける匂いがたまらないんだ。お好み焼きか、おいしそうだね。じゃあお母さんは何に見えるの。そうね、昔かっちゃんがまだ生まれる前、お父さんと一緒にハイキングに行った時に見た山かな。もう夏がすぐそこまで来ているっていうのに、てっぺんはまだ雪をかぶっていてね。お父さんとお母さん、いつまでも山を見ていたわ。とても綺麗だった。うーん、あ、お好み焼きが目玉焼きに、今度はカレーライスだ。かっちゃんは想像力がたくましいね。でも思ってるだけじゃお腹いっぱいにならないんだよな。かっちゃん、お父さん、くすぐったいよ。さあ、肩まで使って温まらないと風邪をひくからな。うん、1、2、3。お、数が数えられるようになったか。すごいぞ。6、6、6、6、9、10。あお父さんみたいな大きな背中になれるかな。なれるさ。本当？ああ。へえ。かっちゃん。何？お父さん、いずれそのうち戦争に行くかもしれない。いや、きっと行くことになる。え、お父さんってきっと戦うの？うん、近いうち赤髪が来るだろう。お父さんが戦争に行ったら、この家はお母さんとかっちゃんの二人だけだ。かっちゃんは男の子だからお母さんを守ってあげるんだぞ。うん。うん？必ず生きているんだぞ。
お父さん、絶対帰ってくるからな。お父さん。あなた。武田さん家かな。うん。はい、お父さんから。お父さん？お母さん！お母さん！お父さんから。和彦、よし子、元気でやってるかい。お父さんは今、南の島でアメリカ兵と戦争をしている。こっちはとにかく暑い。何しろ、空を飛んでいる鳥が焼き鳥になって落ちてくるくらいだからな。あの海のずっとずっと向こうの島で、お父さんは鬼畜米兵と戦っているんだって。南の島か、すごいよな、かっこいいよな。ダダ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 、やられて止まるか。待て、鬼畜米兵。ダダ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 ダ。ガッチャン、どうしたの？お母さん。ガッチャン。お母さん。うん？何？お父さん。お父さん大丈夫かな？そうか。ガッチャン、お父さんのこと心配してたのか。大丈夫よ。お父さんは強い人だから、きっと元気で帰ってくるから。そうだよね。大丈夫だよね。警戒警報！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 お母さん。大丈夫よ。警戒警報だから爆弾は落としていかないわ。行っちゃったみたいね。きっとお父さんが守ってくれたんだね。きっとそうだね。とにかく俺と一緒に国民学校へ行こう。町内の人たちみんないるから、食べ物はあるしな。行こう、かっちゃん。約束。え？約束した。お母さん迎えに来る。え？おばさんが？いつ来るんだよ。もうすぐ。そうか、じゃあかっちゃん、ここ動かないで待ってろよ。俺、国民学校へ行って
食い物と水もらってくるから、おばさんの分も一緒にすぐ戻ってくるから。いいな、母ちゃん。お母さん。かっこいいんだ、強いんだ。新選組をさ、一人で10年もやっつけちゃうんだぜ。うんうん、チパチパチパ。ふふふふふ、騒がずば切られずに済んだものを。ガッハッハッハッ。一郎、ペンを泣かすんじゃないよ。分かってんよ。じゃあね。ありがとう。漫画の本借りたんだ。そう、解決黒ずきん、かっこいいんだ。どっか行くの？うん、かっちゃん、お留守番しててね。僕も一緒に行きたい。今日はちょっと遠いところだから。でも、その代わりお留守番しててくれたら。そうだな、今日はすごいごちそう作っちゃうかな。白いご飯に卵をつけちゃう。本当に？なるべく早く帰ってくるからね。うん。いっちゃんのおばさんに頼んでおくけど、もし空襲があったら防空壕へ一緒に連れてってもらうのよ。分かってるって。じゃあ行ってくるから。うん。絶対絶対、今日は白いご飯だよね。うん、任せといて。声で叫びました。新選組に取り囲まれて逃げることができません。その時です。どこからともなく。こりゃ本に着物じゃ。染めもしっかりしとるし、柄もいいの出しとる。ありがとうございます。これでお米と野菜、それに卵があったら分けていただけないでしょうか。うん、米はうちも大人数でな、疎開してきた親類もおるで。そこをなんとかお願いします。そう言われてもな。あ、今帰ったぞ。ああ、今日はずいぶん早いね。ダメダメ、おら一人じゃいくらやっても高は知れとる。たくも人手が足らんわ。私も腰さえ悪くなければ手伝えるんじゃが。そうだ、私にお手伝いさせてください。え？私こう見えても畑仕事得意なんですよ。うちの庭にも小さいけど菜園作ってるんです。お願いします。そりゃ手伝ってもらえるなら助かるが。はい。でもな、お前さんみたいに若い人が畑仕事に。じゃあ行きましょうか。はい。おいしゅうも姫、私が相手だ黒ずきん。負けるな黒ずきん。おいやどろう。キュウリの後はトマトじゃっけ。はい。おかげで助かったけ、すまんの。いえ、そんな。ここんとこひっきりなしにやってきおる。日本もそろそろ降参かんの。どこへ行くんでしょう。お方、港の軍事工場あたりでも狙ってるんと違うか。こんなにたくさんありがとうございました。いいからいい
から早行き。残してきた子供が心配じゃろ。わし、駅まで送ってくけ。大丈夫ですか？なんだか意識、畑仕事で鍛えた体じゃ。下り坂になるけ、しっかり捕まってな。掘り出されるで。なんだから。だって便所に入ってたらいきなりだもん。こっちだって慌てちゃうよ。たく。あ、お前、かっちゃんと一緒じゃなかったのか？え、俺、てっきり母ちゃんと一緒かと。それじゃあまだ家に？大変だ。俺見てくる。ああ、ダメだ。今外へは出られん。もし防空壕に火でも入ってきたらどうする？でも子供が一人家に取り残されてるんですよ。B29 が焼夷弾を落とさないで通過してくれると祈るしかない。そんな。母ちゃん大丈夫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 。黒ずきんが守ってくれる。守ってくれる。大丈夫。ないみたいだ。ここにはって、じゃあどこ行ったんだよ。心当たりあんのかい。まあ、B29 が焼夷弾落としていかなかったからいいようなものの。でもどこ行ったんだろうね。ただいま。母ちゃん、今帰ったわよ。びっくりしたでしょう、空襲。お母さんも急いで帰ってきたの。母ちゃん大丈夫だった？よしこさん、和也さん、すいません、いつもかっちゃんが。それがね、かっちゃんいないの。え、夕食の支度してたらいきなりサイレンでさ、私も慌てちゃってついかっちゃんのこと忘れて。俺もサイレン聞いたら便所の中だったから。そしたら出るもんも出なくなっちゃって。つまんないこと言ってる場合じゃないだろ。いっちゃん、かっちゃんが一人で行きそうなとこ知ってる？私も聞いてみたんだけど。かっちゃん、俺と一緒じゃないと遠くへは行かないし。よかった、ほっとしたよ。ご心配おかけしました。何の役にも立てなくて。そんな、そうだ。どれ？買い出して農家へね、着物を持って行ってきたの。
とってもいい人たちでね、こんなにたくさん買えてくれたわ。和也さんのところへもお裾分けするわ。まあ、よしこさん、ありがとう。キャッホー、やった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 、みんな。おい、母ちゃん、喜べ。え、今日はごちそうだぞ、ごちそう。ごちそう、ごちそう、白いご飯。ごちそう、ごちそう。お行儀悪いわよ。はー、これ全部食べていいの？うん、いただきます。はい、たくさん食べてね。おかわりあるからね。うん。お母さん。うん。お父さん、南の島でどんなもの食べてるのかな。うん、戦争してるからあんまりおいしいものは食べられないかもしれない。そっか、早く戦争が終わってお父さんもおいしいもの食べられるといいね。そうね。雨だ。お母さん。なに？そっちへ行っていい？はい。お母さんの田舎ではね、こんな雨の降る晩にはよく狐の嫁入りがあるんだ。狐の嫁入り？そう、狐のお嫁さんがお婿さんのところに行くのに行列を作っていくの。これがとっても綺麗なんだから。うーん、見てみたいな。大丈夫、大丈夫よ。こっちにまでは来ないわ。だってこの辺には攻撃目標になるような建物はないし。そうだよね。それに母ちゃんとお母さんが住んでいる町ですもの、守ってくれる。気にすることないさ。かっちゃん、鯉食べたことあるか？うん。そうか、うまいぞ、最高だぞ。よし、今日はいっぱい釣って帰るからな。うちの母ちゃん、さばくのうまいから。うん。いっちゃん、今日中には釣れるのかな。
かしいな。びっくりとも来ない。場所が悪いのかな。変えてみようか。来たの。これは大きいぞ。頑張れ、いっちゃん。母ちゃん、バケツだ、バケツ。はい、バケツ。あ、けいこちゃんが。いっちゃん、ここにバケツ置いとくから。いい子だ、泣くんじゃない。おい、こんなちっちゃな子をほったらかしにしちゃダメだろ。あ、はい、すいません。やった、声だ声だ、大きい声だ。どうしたの、カッパさん、何か心配事？以前はここも静かな沼だったんだ。めったに人なんか来ることはなかった。年に数回行き先を間違えてやってくる釣り人も何人かはいた。でもそんな釣り人も、ちょっと顔を出して脅かせばすぐ退散したもんだ。だから沼はいつも魚がいっぱい。俺様にとってはここは天国みたいな場所だった。ところが今度の戦争だ。都会では空襲ってなもんがあって、家を焼かれた人間がどんどん田舎に流れてきおる。当然食い物は足りなくなり、以前は見向きもしなかったこんな沼にまで人が大勢来てな、どんどん魚を取っていきやがる。おかげで俺様の餌もめっきり減ってしまってな、ここんとこ痩せ細る一方だ。カッパさんも大変なんだ。なあ、おい、教えてくれ。この戦争は一体いつまで続くんだ？そんなこと僕に聞かれても分かんないよ。だよな。僕のお父さんも南の島へ戦争に行ってるんだ。そうか。だからお母さんが一人でいろいろと大変なんだ。戦争が終わってお父さんが帰ってきてくれればお母さんも安心なんだけど。そうか、お前んとこもいろいろ事情があって苦労してんだな。はあ、母ちゃん、見てるよ。大量だ、大量だ、ほら。うわ、こんなにたくさん。はあ、いいよいいよ、持ってけ。お前らだって腹すかしてんだろ。でも俺はこの沼を引っ越すことにしたんだ。え、引っ越すってどこへ行くの？おい、かっちゃん、誰と喋ってんだ？カッパのおじさん。え？もっと山奥の川あたりにでも新しい住処を見つけて住むさ。じゃあな、坊主、戦争が終わったらまた会おう。おじさん、おじさん元気でね。ん？あら？あら、町内会長の加藤さん。あ、奥さん。何か？奥さん、これが今役所から届いてんだ。役所から？うちにですか？じゃあ、わしはこれで。あ、加藤さん。Thank you.
聞いたんだけど、来たんだって戦士候補。はい。あのね、三丁目の横山さん知ってるだろ。2ヶ月ほど前、やっぱり戦士候補が来たんだけどね。それが10日前にまた知らせが来て、怪我はしたけど死んではいないっていう知らせでね、間違いだったんだよ。だから旦那さんももしかしたらっていうことがあるから、気を落とさないでしっかりするんだよ。ありがとう和也さん。かっちゃんにはまだまだはっきりするまで知らせない方がいいよ。うん。どうだかっちゃん、見えるか。うん。見て、ナス、こんなに大きくなったわ。やった、もう食べられるの。焼いても、味噌汁に入れても美味しいわよ。ずいぶん取れたね。イーちゃんのところへお裾分けしようか。うん、僕持ってく。じゃ、かっちゃん、はい、お願いね。うん、行ってきます。気をつけてね。お、すごい。かっちゃん、急いで防空壕へ行くわよ。お父さんの写真。大丈夫よ。国民学校まで逃げれば助かるから。お母さん。よく頑張ったわ、かっちゃん。もう少しだからね。お母さん、熱いよ。大丈夫、大丈夫。お母さんは必死に水を探しました。でも近くに水道も何もありませんでした。その時お母さんは自分が汗をぐっしょりかいていることに気づきました。熱いよ。待っててね、かっちゃん。これで少しは涼しくなるわ。お母さんは何度も何度も汗をかっちゃんに塗りつけてあげました。でもその汗も出なくなってしまいました。暑いよお母さん、暑いよ。かっちゃん、ごめんね、もう汗が出なくなっちゃった。かっちゃん、そうだ、まだ涙がある。お母さんはそう気づくと、悲しいことを必死に想像しました。かっちゃんがこんなことで死んでしまうなんて絶対あってはならない。せっかく生まれてきて、ろくにおいしいものも食べず、おもちゃだって遊園地だって
よく知らないまま死んでいくなんて。ばっちゃん、もう眠りなさい。お母さんが抱いててあげるから。おやすみなさい、かっちゃん。お目目をつぶればあなたの奥に怖いものは何もない。お眠りなさい、かっちゃん。怖いものなど見なくていいのよ。あなたはまだ5つなんだもの。どうしても死ぬのなら苦しみ少なく、どうしても死ぬのなら眠りのうちに、どうしても死ぬのなら夢見ている間に、どうしてもその分の苦しみは私に与えてください。どうしても死ぬためのおやすみなさい。どうしても死ぬための子守歌を私に与えてください。真夏の太陽の輝く空を、お母さんとかっちゃんの二つのタコがゆっくりと登っていきます。昭和20年8月15日、戦争が終わりました。